じゴリオか, <coughs> か面倒な奴になっちまったああこの島村高校副番の山田様をゴリオといい度胸だ今日はお前の熱苦しい顔なんか見たかねえんだ俺のことはほっといてどっか行けよだとてめえ今ここで俺と勝負しろやくれおうえ、ん、ないか 島村高校番長大竹正宏島村の猛獣と言われ喧嘩は強いが女にはからっきし弱い曲がったことが大嫌いな古風な男であるどないしたんやいつもの前やったるわ山田の勝負受けてやるか今日はそんな気分じゃねえだけだ さては噂で聞いたあれが原因か噂だと国信連合ともめとるらしいやないけ大竹お前国信連合知ってんのか知っとるもなんもこないだわしはぶっ飛ばしてやった連合の下につきそしたら怪我せんですぐ補やったらついつい 打ち切れてムーダー。<laughs> <laughs> お前らしいな。どうせお前はシャバいから。レコに入れてください。言ったんだろ。いくらおったってお前の相手なもしてやんねえよこ。この野郎。やめちょっとガラ取れ。は、はい。 いません心配いらんやるから一応用心してみや聞いた話やけど都心の方のバンカークラスが大勢加わってかなりの組織になっとるらしいからねおいおいいつも敵対してる俺に随分で優しいじゃねえか <laughs> わしとお前の喧嘩はお互いを認めおった上でライバルとして戦こうとるか 連合の考え方はわしらとはちょっと違うらしいなあ大竹お前も気をつけろわ,わしは誰が来たかて負けへん何言ってやる俺に負けとしてるじゃねえかおい十二勝十二敗二十六分けで勝敗はついてないはずやろがハッ <laughs> そうだったそうだった 悪い悪いなあわ考えとることがあってなん何だ実はな、わしとお前で大竹さん時間ですよ早くしないと間に合わないっすよはい、いかんそうやった話の続きはうちの学校でな まあ、山田みたいな血の気の多いやつらがおるけどお前やったら問題ないやろ。ほな、島港でな島で É o 아? 아. 네, 그래. 아? 어? 내 어? 음? おい<わ>だってめ、おうこいこらくそよしこいこら そこの神社に入っていくのを見たそうっすな、なんだってまさか国神連合の連中かわ、わからないっすでも、相手は三人くらいいたそうっすくそ、行くぞあはいお前も後から来てくれ近くの神社だからな行くぞ いやこいつ <laughs> 極東駅の高校はザコばっかって聞いてたな、ね、あああ、いつは,はお前はおちくしょう仲間だったのかお前何ほざいてんねやんおおやないか。 あの時の貧弱マスクマン。おい、こいつらのこと知っとるんかこないだ俺に喧嘩打った国信連合のやつだ。おいお前ら、こいつに負けといて、こいつと互角以上のワシントグに、同じメンツで来るとは、ええ度胸しとるやんけ。覚悟せえよ。た、達郎さん、ここ一旦引き上げましょうは、早く こんな田舎者たちに二度もやられるとはお前らるな逃がすかボケがようこの間の話ってのは何なんだわしとお前との戦いにそろそろ終止符を打とう思てなああ こんな時になんでお前と決着つけなきゃいけねえんだお前もゴリオと一緒でバカか。まあ聞け。わしは国信連合と本気で一戦交えを思てる。せやけど、島港だけの戦力やったらどう考えても勝ち目はない。違う。極港と力合わせたら互角に戦える思てる。 長年対立してきた島港と極行が同盟を結ぶだとそれにお前とここで決着をつけるだ本気で言ってんのかちっと頭使え歪がみを取る場合やないのは分かってるせやからなわしがお前と勝負して負けたら島港一同極行のいや お前の下につくつもりやおいその代わりもしわしが勝ったら一緒に国親連合と戦うてほしいやどうやこの勝負受けてくれ大竹男大竹正宏一生に一度きりの頼みや わかった、オ竹。お前ほどの男にそこまでさせて、受けて立たないようじゃ男がスるってなもんだ。お、女か。わしと勝負してくれるんか。ああ。さっさと立って勝負しろや。そしたら、行かせてもらうか。全力で来いや。おうよ。 お前より、さらに強くなってんちゃうか。は、<laughs> なんてやがる。お前が弱っちくなってんじゃねえのか。は、<laughs> 相変わらず、可愛げのないやっちゅう。ねえ。んわしの負け。約束通り、わしら島村高校全員、お前の下につく。 だけ、そんな必要はないぜ上の人もいない一緒に国信連合に喧嘩カ売ろうぜなあ兄弟お前はやっぱり男の中の男や一つでっかい借りができてもうた どないしたんや国信連合どんなやつらだろうと俺らの前で好き勝手やらせるわけにはいかねえそうだ当たり前じゃあんな活動も必ずぶっ潰してるね長い歴史上対立を続けてきた極光と島光しかし 二人の男によって今固い絆が結ばれたのだこれは極東戦沿線において後々まで語られる伝説的瞬間であった